40年前のリボルバーでサバゲーする。ここを狙って撃ちます。初めてゲームで撃った感想がこちら。こういう軌道か。これは厳しいわ。お疲れ様でした。すいません、近距離だ。敵倒して嬉しい。赤です赤です。これは奇跡。オッケードラム缶おととね。ドラム缶これね、痛え。なんだか知らんけど痛い。